岩老山は、福井県鶴ヶ市に所在する標高765.2メートルの山である。岩加古山とも表記される。北方は、鶴ヶ市街、東方は、小野川、西方は、黒河川を挟んで、野坂学と対峙し、南方は乗倉岳に連なる。河口岩室の山であり、山頂付近には、鶴ヶ山野会が命名した、インデアン平原という、 なだらかな起伏のある平原があり、ところどころに花崗岩の巨石が露頭している。また、同じ尾根に夕暮れ山もあり、手頃な登山向けの山である。江戸時代には、小浜藩の鶴ヶ群、岡美尾山の一つであり、伐採は厳しく制限されていた。また、藩の御用山も設置され、高狩り用の鷹の繁殖地として保護されていた。現在は、 福井森林管理所の松原森林事務所管轄の国有林である。鶴ヶ山山の一つであり、沢や草原、祈願など変化に富んだコースがあり、さらに山頂からの展望は四方に広がっていることから、登山者やハイカーに人気がある。市民や県民は元よりアクセスが比較的便利なため、関西や中京の登山客も多い。残雪期の春山登山や、 黒川川からの沢登りもでき、熟練度に合わせ様々に楽しめる山である。登山ルートは主に以下の3つある。ありがとうございます。